始まった。ありがとうございます。始まりました。ありがとうございます。よろしくお願いします。お楽しみということでね、すいませんね、いきなりエンスト気味でね。今のはね、AD 木村くんが掛け声をね、そうそう、カウントダウンしてくれるって言ったんですけど、なぜか最後の方ガス欠になりまして、ガス欠になってね、最後へっみたいな言うでしょ。そう、始まった、始まってない、どっちみたいな感じで始まってました。よろしくお願いしますということで、はい、始めていきましょうか。来ました、今週も。皆さん、あれ何ですか。地方によっては今めちゃくちゃ雨降ってるよとかって言うんじゃないですか。台風来てますからね。どうですか、大丈夫ですか皆さん。ねえ、今関西県の方があれなのかな、なんか警報が出てるとか。ああ、そうなんですね、どうですかね。東京も降ってはいますが、大丈夫ですか関西勢の方。ねえ、どうでしょうか、大丈夫ですかね。あら、吉田桃さん、はい、ちょっと立ってもらっていいですか。え、立ってもらっていいですか。え、股間の話ですか。股間も立たせてください。立たせてください。ちょっと立ち上がってください。ああ、はい、スフィンクスやないか、俺今日また。またスフィンクスやないか、俺今日。なんで学ばないの。なんでその上下にすんの。え、そう、お気に入りなの、その T シャツ。いや、どうでしょうじゃないのよ。あのね、え、ここに来てから気づいた。あ、やべえ。ホリデーキャットのシャツは、ね、被ると。ダメなのよ、色が。そうなの。で、このスフィンクスやないかいって動画も最近上がったばっかだよね。そうそう。確か、ね、タイムリーでしたよね。そう。すいません。ちょっと前ですよ。本当に。何日か前に。ね、今日も。はい。この格好なんでね。すごいですよ。本当に。意図したわけじゃなくて、偶然です、これも本当に。なんでしょうね。絶妙よね、その辺は。やっぱこれはね、改めて着てみると、無理だよ。どういうファッションセンスなんだってこと思いますわ。そうなんですよ。だって今日もね、先ほどコラボ撮影したんですけど、コラボやってました。コラボ相手の方がね、はいはい、入ってくるなり、うん、ダッサって言ってましたもん、ね。そう。切りつけられたよ、辻切りですよ、いきなり。ファッション辻切り来たよ。ドン・コインしかよ、いきなりやられたよ。ダッサダッサって言われて、まあ、わかるけどって思いましたけどね。はい。あ、ノブさん、早速ですね。はい、正隆さんという方がメンバーシップに入ってくださいました。あ、ありがとうございます。そして、柳川正幸さん、いつもありがとうございます。メンバーシップギフトを配ってくださった上に、スパチャくださいました。ありがとうございます。そろそろかき氷早食い対決熱望、夏場が近づいてくるというところで、かき氷ね、かき氷早食い対決、今年やりましょうか。かき氷をね、うん、2人で早く食っても、はい、そんな面白くないと思うんですよ。めっちゃ多い量やりましょう。え、多い量食べたら面白いんじゃないかな。だってあんた歯悪いから無理でしょ。そうなんだ、そうなんだ、そうなんだ。確かにそれもあるし、冷たいの、冷たいの無理だし、うん、そして猫ね、スパチャいただいてます、ありがとうございます。クビベイさん、みんな台風やばいけどパンツの中で応援していこうぜ、行こうぜって書いてありますからね。私は仕事場でパンツを脱いでます。やばいです、やばい。スパチャありがとう。ドン DD さん、スパチャありがとうございます。ノブさん、白谷さんのイベントお疲れ様でした。ありがとうございます。一人だけ着物だったものです。おう。ももさん着物イベント期待してますということですか。ありがとうございますね。一人だけ着物だった方いらっしゃったいらっしゃいました、ね。なるほど。ありがとうございます。つんゆみさんもスパチャありがとうございます。ももさんのスフィンクスコーデの足しに、なんか変えるように。なるほど。嬉しい。1234567子さんもスパチャありがとうございます。そして、キラちゃんさんも、スパチャいただいてますね。ありがとうございます。キラちゃんはおそらく1年半前に2人をして、それから毎日見てくれてる方でですね。あ、そうなんですか。で、過去のもほぼ全部見てて、初めてのリアタイということですよ。記念すべきリアタイですね。すキラちゃんありがとう。で、しのしのカレンママさんもスパチありがとうございます。仕事疲れて寝る前の癒し穴の不思議のお二人ですというところで、嬉しいですね。これ何かの励みになってと、ね、ゲットウゲットうん、うずきさんかな、うん、スパチャいただいてます。ありがとうございます。しののめさんがですね、はい、誕生日プレゼント代わりに、もーもーさんに LR のあの曲を歌ってほしいですって言って、うん。あの曲なんやなぁって、ぐっとてらったんじゃねえなのなぁんとにぃ。わからないです。何を言ってるかわかるです。ただ、ね、うん、始まりは秀逸ですからね。そう、トントンから始まるから、あれが気持ちいいんですよ。そうなんですよ。これ理由あんのよ、はい、変な間が生まれる。何ですかノブさん、その理由とは。めっちゃ喋っとんね今までね。さっきね、特にそのコラボにおいてですね、はい、ノブさんの比重がですね非常に大きく、はい、1時間喋ってましたね。1時間喋ってましたね。すごいよね。
そう、ケンジさん、スパチャでございます。今日も怖くて面白い配信お願いします。頑張ります。ありがとうございます。そう。だから、まあ、それも今後楽しみにしてくださいっていうところですよね。本当に頑張りましたので。ああ、和歌山とかあの辺やばいらしいです。愛知ちょっと冠水してるらしいですね。そうなんだ。うん。なんか、まあ、東京かわかんない。なんか、携帯にもね、いっぱい入ってくるよね。どこどこ、なんだら。なんだらって。どこどこ、なんだらって。ちょっとあのスマップのテンダラをちょっとあの意識していってみましたけどね。本当にですか？違うんだよ、僕は。僕はよくわからないこと言う仕事なんです。いや、それで生活できてんの羨ましいな。よくわからんことを言ってるだけで。すいません、本当にね。いいですね。あ、で、昨日はノブさんね、はい、あの、ちょっとツイッターでも流してましたけど、僕たちあの、ちょっとテレビで、テレビとか静岡県の方にね、はいはいはい、行ったりとか、活動も、はい幅広くやらさせてもらってますね。そうですね。楽しかったな、昨日も、ね。楽しかったですか？楽しかったですよ。本当ですか？え、何？俺だけ楽しかったの？二人で行ったのに俺だけ楽しかったの？いやいやいや。道中ね、はい、いろいろあったじゃないですか。あったね。あった。帰れるかな、ね、帰りも大変だったもんね。ね。そうだ、考えてみたらちょっと雨も降ってきたんですけどもっていうところですよね。まあ九州とかはもう雨はね、ちょっとやみ出してるみたいなんで。そうなんだ。じゃあ今やっぱ西の関西圏の方の方が一番ですね。そうなのかな。こっちの方は明日の朝とかね。そう、すごいらしいですよ、今日の夜から明日の朝。昼には上がる。上がる。関東は。ね、はい、みたいです。で、チッパー。クビベイさんがメンバーシップギフトを送ってくださった。いや、ありがとうございます。ゴッドサンさん、ありがとうございます。こんばんは、うん、雨大丈夫ですか？お二人とも帰りは気をつけてくださいということ。本当そうですよね。本当にね。ハタボーさんもゴリハカから帰宅後に、あ、コロナになっちゃったのかな？ラジオ感覚で参加しますってことですけど、ね、お大事にでございます。はい。桜姫ゲームチャンネルさん、モーモーさん、ノブさん、いつも見てます。ありがとうございます。ミエネーゼさんがメンバーシップギフトを5件配ってくださいまして、今日、はい、043久々の配信、嬉しい。ご飯作りながら聞いてます。ありがとうございます。はい。では、投稿会談。ちょっとコメント1個読んでいいですか？どうぞ。ルー396さんがですね、はい、初めてリアルタイムで拝見します。ありがとうございます。関係なくてすいませんが、ノブさんサッカー選手だった方に似ておられるでしょうか？名前わからないですが、多分前園さんだと思います。前園さんですね。はい、似てるとはよく。そうですね。言われてますよね。前園さんか、三池崇史監督か2択です。いや、わからん、そっち。はい、サッカーの知識なくてごめん。いや、それサッカー選手じゃないですよ。あ、違うんだ。ええ。あの、サングラスかけてる顔が、うん、映画監督の三池崇史にそっくりなんですよ。ああ、そうなんだ。はい、俺もなんかなそういうのに、ああ、そっか、俺、柳家家禄さんに似てるって言われますね。なあ。すっごい似てるって言われる。あなたは、うん、前に僕が見つけてきた、暴れん坊将かなんかに出てた、ね。じゃあ、あれ誰なんだ？あの俳優さんよ。わ、いや、わかるよ。あれは、あれ、まんまそっくりやったでしょ。あれ、折れたと思ったもん。でしょ、うん、見すぎててムカついたでしょ。ムカついた。どっから見つけてこいのほら、もう、お前。そうなんですよ。はい。珍しいぐらい似てるものがあったんですけど、っていうところでね。そうなんですよ。では、生配信。生配信というか、はい、投稿会だ。はい。行きましょう。嫌です。嫌なのやってよやるんだ、君は。やれ僕から読みます。やるのイカさんがいただいた。ダメだなぁ。なんでイカさんダメなんだよ。イカさんくれたんだよ、体験談を。どうぞ。はい。はい、不思議な体験しました、はい、ということで。イカさんね、学生の頃、ユタに霊感を開いていただいた経験があるそうなんですよ。はい、で、それをきっかけに、はい、頭が痛くなるっていうか、その頭痛でですね、はい、霊的な存在を感じることがあるんですって。はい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 、わかるよ。あるんだ。ぽいの。なるほど。俺は耳鳴りやけどね。ああ、人によってね、はいはいはい、違うっていうところなんですけど、はい、で、まあ、そのきっかけの話は、この投稿が読まれましたら送らせてくださいっていうことだったんですよ。じゃあ、離れた。そのパターンね。だから僕はイカさんの投稿を読むことにしました。じゃあダメだなんでだ送ってくれんだから、この後イカさんが。もうイカさんのあれに見事に僕は引っかかって、ね、読みますんでこの後のやつちゃんと送ってくださいね。イカさんね。で、はい、その体験というのが、はい、先週の休みに家族で出かけた時に、うん、首都高速道路のトンネル付近、多分池袋からその周辺だと思いますが、突然シュッという空気が車に入ったと思ったら車酔いの感覚になったと、うん、あれと思った直後胸焼けみたいにゲップが止まらなくなりました。うん、出かけようとしてたね、お出かけするワクワク感が急になくなったのと、なんで気持ち悪い思いをしなきゃいけないんだと怒りが湧いてきたので、うん、心の中でね、
私は何もできないのに勝手に車に乗り込んでくるのやめてくださいと、うん、一体何のつもりなんですか。死んでると思うけどこのまま出ていかないならまたぶっ殺すぞこの野郎クソガーと罵ったらヒューンとその空気っていうのがどっかに出ていきました、うんうん、そういう経験があったのであれは多分、うん、なんか急に入り込んできた例だったんじゃないかと思いますと、うんうん、のぶさん運転には気をつけてくださいね、うん、私もヤースーさんと一緒で電車が苦手ですっていうお話をイカさんからいただきました。見えてる方ですね。なんですかね、やっぱこの人によって感じ方が違うっていうところで頭痛が来るのがイカさん、はい、でのぶの場合は耳鳴りがすると耳鳴りですね。あ、感じ方っていうのが非常に人によって変わってくるというところとともに、でそのユタに霊感を開いていただいたっていうところが僕ちょっと気になってます。すごいですね。どのようにね、ね開いてもらったのか、うん、イカさん読んだからね、うん、お願いしますね、はい、開いていただいた話、はい、ぜひ送ってください。よろしくお願いします、うん、でスパチャ、はい、そうだ、ミョウさんの前にももらってたよね。木村君これちょっと動かせます。はい、すいません。じゃあ、あ、そうです。もっとだな。もっと、あ、そう、ハセルーさんからだ。ハセルーさん、スパチャいただいてまして、うん、ありがとうございます。そして、猿の小指の坂向けさん、ありがとうございます。こんばんは、坂向けと申します。応援してます。ありがとうございます。文之助さん、スパチャありがとうございます。のぶさん、ももさんが好きすぎてたまらなくなってるおばさんです。これからも応援してます。とても嬉しいです。で、みおさんがスパチャいただきました。いつもお疲れ様です。うん、ありがとうございます。うん、で、黒猫一個はるんさんが、パートナーのメンバーシップギフトを送ってくださって、うん、くにさんと読みするのかな。で、ずーやさんがメンバーシップに入ってくださいました、うん、そしてペペさんのスパチャありがとうございます、うん、久しぶりに参戦、楽しみです。ちなみに木村さんの声や笑い方が友達と逃げてモーモーしてますと。モーモーしてるんだね。嬉しいとかじゃないんだね。モーモーだね。嫌いな友達。いや、そっか、嫌いな友達じゃん。で、S 藤さん、いつも応援してます。こちら静岡県浜松市住みですが、この後メンバーシップ配信中あたりに豪雨の予定ですので、今頃浜松雨だなぁと思いながら反省してくれと信じて人生初スパチャさせていただきます。気をつけてくださいね。ありがとうございます。昨日我々焼津にいましたからね。そうなんですよ、はいはい。静岡行ってました。で、ウスランさん、ありがとうございます。ガムラさん、おととい誕生日でした。ガムラ代表としてのお願いです。モモさん、ガムラさんにぴったりの曲をお願いできませんでしょうか。ガムラさんが誕生日で、俺が、ガムラさんの曲を歌うのをウスランさんが依頼してくるということですね。うん、なんか、いびつですよね。難しいですね。もう、誰も、癒せない、傷跡に降り注ぐ、裸の太陽、あ、ムーンチャイルド。ムーンチャイルドや。はい、すいません。なんでガムラさんがムーンチャイルドなの？全然わからん。それしか思い浮かばない。ガムラさんおめでとうございます。おめでとうございます。モンシロチョウさん、私も頭痛でわかります。いる方向に痛くなります。はいはい、あ、そうなんだ。で、清神戸さんありがとうございます。突然、ぶしつけと重々承知しておりますが、1年間悩みに悩んだせいお願いがございます。はい、もしよければ、昨日で50歳になった私に祝いの絵をいただけませんでしょうか。はいはい、神戸に住む、ド変態50女より賢。うんうん、50になった上に、絵が欲しいのか、俺じゃねえんか、お前なんか。お誕生日おめでとうございます。で、山奥の、笑っちゃうんだよね。山奥の石さん。これおもろいぞ。山奥の石さんが2000円の即席。山奥の石ってめちゃくちゃおもろいな。おもろいね。笑っちゃったね、ついね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。感謝します。え、だって山奥の石にしようって思ったんですよ。いや、すごいですよね。とてもいいセンスだと思います。ね。はい。ありがとうございます。自信を持ってください。はい、山奥の石。面白いです。あなたのネーミングセンスは抜群です、はい。面白いです。はい、おめでとうございます。面白いね。じゃあ、ノブさん。はい。投稿会談。怖いやつを。心に残る。そして誰も聞いたことがない。あとで伏線が回収されるやつを。よろしくお願いします。じゃあ、いきますね。はいはい。三井倉庫が見切れてなーい。いや、ぐるんぐるんさんやないか、それ、お前。不思議ミステリークラブの時の、なんか、YouTube のコメントに、三井倉庫の件だけ気にしてるぐるんぐるんさんのコメントやないか、それ、お前。誰がわかるんだよ、それ。わかる人いるから、これ。すごい三井倉庫のね、照明をいつも注目されてるのが、ちょっと僕らの間で、ちょっと有名になってまして、ぐるんぐるんさんね。じゃあ行きますね。はいはい。梅雨入りさんという方からいただきました。
季節通りでね、はい、そろそろそのようですね、はい、いきますね、はい、昔からなんかこう見たり感じたりしてたんですけども、うん、嫌な気分や怖さはなく過ごしとったと、はい、で今からお話しする話20年前です、うん、あまり関わりもない友達の A が免許を取って、うん、で A 含め5人でドライブしようとメールが来たと、うん、で1時間ぐらいドライブしたんですけども、うん、A がねさあみんな着いたよ降りてーと、うん、私はドア側だったために私が先に降りたんです、はい、で急にドアが閉まって、うん、A が窓を開けてね、うん、私にいつも冷静なあんたが嫌い頑張って帰ってきてね、うん、下ろして、うん、バンってドア閉めて窓開けてでね私にいつも冷静なあんたが嫌いなの頑張って帰ってきてね、こわ、いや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 、ね、いわゆる置いてけぼりにされて、うわうわやばいってそれ。昔から私は感情が豊かではなく、怒りや悲しみや恐怖があまりなくて、おとなしいこと、周りから言われててね、で何事も冷静でね、こう悪く言うと感情が読めないとかね、こういろいろ言われてたと、で置いてけぼりにされて、とりあえず今いる場所がどこなのか周りを見てみました。したら昔あったのであろう丸々耳鼻科と書いてある廃墟だったんです。木製でできたベンチがあって下を向きながら座ってぼーっとしていた時に隣にね足らしきものが見えて、であ幽霊なのかなと思ってこう見えないねこう見てないふりをしようと考えたんですけども頭の中に白い透明に近い狐が浮かんできて、狐、眩しい光に包まれている狐とも言えばいいのかよくわからない存在がですね、うん、こう私の頭の中で話しかけてきたんですって、はい、だから狐がね何をしているのですか、あ頭の中で、はいはい、で頭の中の私が置いてかれたんです。ああ、お話をっていうかなんかテレパシーみたいなのね。で狐が、うん、あなたのような方がなぜこんなことをされるのですか、わ、うんうん、かりません、うん、このようなことがあってはならない、うん、なぜか狐らしき、うん、このね存在が怒ってるんですって。はいはいはい。で不思議な方だな、でもどこか懐かしくて温かい気持ちになった私は、はい、そろそろ帰りますねとその狐に伝えました、うん、そしたらその狐がね、うん、こう優しい笑みを浮かばせながら、うん、遠い昔あなたは私でしたよと、よくわからないことを言われた。あなたは私でしょ、うんうんうん、最後に置いていった A たちのことについてなんですけども、はい、あの方たちはこの先おそらく苦しむでしょうと、キツネが言い残して、はい、頭の中から消えてったんですって。その後 A たちがどうなったか、はい、まず A は、うん、事故で左腕がなくなって仕事も結婚もできず不幸なことに親からも見放されてしまい、うん、ヘルパーさんを頼みながら今暮らしています。なるほど。残りの方は連絡先も知らず情報がわからないので、うん、生きているか亡くなっているかはわからないんです、うんうん、毎月神社へ行って願うことはないのですが行かなければいけないという司令感が強く、うん、ふと感じるあの時の温かさ、行くとね、うん、感じる、うん、あの時出会った人か狐かわからないですけども、うん、私に何を伝えたかったのかも今ではわからないんです、はい、私自身何もなく今は幸せな生活を送れています。ノブ、うん、さんはどう感じどう思われますかということなんです。なるほど。これもまた不思議なお話ですね。ね。耳鼻科のような廃墟。うん。耳鼻科のような廃墟とか、昔耳鼻科だったのが、あの、丸々耳鼻科って書いてある廃墟の、ね。ああ。前に降ろされて。うんうん。まあ、要は嫌がらせされたってことだよね。そうそうそう、置いてけぼりされて。うん。で、どうしようっつって、ぼーっと座ってた時に、うん、頭の中に狐らしきものが。狐様が現れたと。現れて。なるほど。なんかきっかけの場所っていうのが、例えばそこがね、稲荷社とかだったら、あ、お狐様が現れてっていうのは、わーって思うんですけど、うん、まあそこがあんまりなんかそれを彷彿とさせるような場所じゃなかったっていうところが、そうなんですよ。ああ、なんかちょっと珍しいなと。まあでも、もともとそこにいらっしゃる、まあ、白虎みたいなものなんですよね。なのかもしれないなとは、ちょっと思いましたけれども、そうか。そう。だから、これ、ちょっとわかんなくてですね、うん。なんでだろうっていろいろ考えたんですけども。うん、なんだろうなぁ。でも、人か狐か、わかりませんがというところなので、確実に狐じゃないんですよ。まあまあ、なるほどね。うん、だから、俺、狐のお面被ってるだけだと思うんですよ。あ、よくありますもんね、なんかね。はい、うん。なんか。なるほど。それが、まあ、だから、ご本人も、
確実ではないと、うんうんうん、人かも分かんないし神様みたいな存在である可能性もあるしってことをおっしゃってるわけだよね、うん、でもあれよね、あなたは昔私でした、私でしたってことを言ってるんだ、なるほど、だぜ、うん、じゃあここで前世かどうか分かんないけど何かしらのエニシーというかつながりがあったんですよっていうことをおっしゃってるんだろうな、おそらくこの狐のお面をかぶった人にしちゃってるけど、まあそうしましょう、その狐のお面かぶった人は、うん、おそらくものすごい能力者だったと思うんですよ、はい、でその自分の何代か前の自分、うんうん、で能力者だったのがこう転生して、うん、今の自分になってるんですけど、うん、能力があるあまり、うん、その存在というのはなくなって転生してるけどその存在だけは多分残ってるんですね、うんうん、なるほどね、でなんで私の力を継いでいるのに、うん、あなたはこんな目に遭わないのっていう言い方してるじゃないですか、ああなるほど、で結局そういうことを、してきたやつにも、はい、なんか、そう、だから、この能力者が、ね、多分、うん、なんかしてんすよね。なるほどね。この狐のお面の人が。あなんか、そういう風な感じに、ちょっと突飛な考え方しないと、ちょっとつながりがないんで、考察難しいんですけど。だから、梅雨入りさんが今後、関わっていく人とかで、何か、梅雨入りさんに対してね、うん、嫌なことをしてくると、うんうん、梅雨入るなと、うん、まだまだお前あれじゃないかとか、なんか何か危害を及ぼしてきた時にその人にもしかしたら何かが行く可能性っていうのが、まあ、この狐のお面のね、の人がずっとついてるとすればね、うん、何代か前の自分が、うん、なんかそういうこともちょっと考えましたね、守護霊なのかな、なんだろうな、分からんけど、なんか、うん、そうですね、偶然降ろされた場所も何か意味があったのかなとかもうちょっと考えちゃいますよね、うん、はい、すごいお話でした、ああ、すごい考えたから、すごい考えたから、危ない、やばい、眠い、間違いない、スーパーフリーやないかそれ、熱い、やばい、間違いないの昔の大学の良くないやつのスーパーフリーの掛け声やないかそれ、お前さすがやね、よう分かったね、分かりますよそれは、あれはちょっと一時期なんかニュースでよく報道されてましたから、あれは良くないですよ本当に、絶対ダメなボケですけど、そうなんですよもがもがさんがメンバーシップ配信、はい、メンバーシップ配信というかメンバーシップになってくださいました。そして田中ゆり子さん、スパチャありがとうございますっていうところと、ちょっと下から読んでいくね、ラーメン食べ太郎さんありがとうございます。今日土砂降りの中、うん、会社と自宅を2往復してついてない一日でしたが、生不思議を見て復活しました。ありがとうございます。とんでもないです。ありがとうございます。ズーヤさんが5件のメンバーシップギフトを配ってくださいまして、かずみさんが今スパチャくださいました。はい、間に合ってよかったです。久々の生で生不思議ありがとうございます。はい、ヒランさん、ありがとうございます。小学ですか、推しのペニオさんと生不思議のお二方へ、ペニオさんもそうなんですよ、今頑張ってね、お仕事してますんで何をしてるか僕もよく分かんないですけど、お仕事をしてるようだと聞いてます、彼はね、会食をするのもお仕事、会食お仕事なんで会食行ってます、ジャック・タバさんありがとうございます、初めてのリアタイム、私はド M です、あ、ド M なんですね、まあ、さんなのかな、ね、今日は6回目の結婚記念日です、主人と一緒に聞いてます、おめでとうございます、よかった、素晴らしい、アンヤ・ディ・アンダースコアさん、小学ですか、ムーンチャールドのお礼でございます。いや、とんでもないです。ありがとうございます。なるほど。いいっすね。結婚記念日。そうですね。5回目ってことだね。やっぱりね、コメントでね、怒られましたね。よくないですよ、つってさ、ね。当然です。いや、みんな覚えてないというか、こうね。古いっつって。古すぎるから、まず事件がね。さあ、はい、どんどん行きましょう。はい。お稲荷さんの体験談です。おー、はい、体験してます、食べる方、あのね、お狐の方、お狐の方であるんですよ、キャン玉の方、あのすごく質感が似ててじゃない質感違うだろ、ちょっとあんな感じはあんなギトギトはしてないだろギトギトしてんの、いやしてない俺のはさらっとしてる、さらっとしてるわけないやろ、さらっとさらっとしてるわけないやろ、すごいティモテとかつけてるからいつもあの辺で、いやティモテどこで売ってんの今今から30年前、はい、高校の同級生の Y ちゃんの体験、はい、教えてくださいました、はい、Y ちゃんは中学校卒業後も中学時代の友達と親しい付き合いが続いていたそうなんですよ、うん、で夏休み期間中にそれぞれ別々の高校に進学してね、うん、バラバラになった中学時代の友達男女8人グループで、うん、湖畔にキャンプに行ったことがあったと、うん、バーベキューをしたり花火をしたり夜も更けてみんなで火を囲んでおしゃべりを楽しんでいた、うん、するとそんな時に男子の一人である A 君が
突然パッて立ち上がったかと思ったら湖に向かってズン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 歩き始めたと、うん、一緒にいた友人たちは A 君がふざけ始めたと思ってね、あ、なんかボケてんだろ、うん、笑い取ろうとしてんだと思って、何やってんだよって声かけながら A 君見てた、うんうん、友人たちはどうせ浅瀬でふざけんだろうと思って見ていたそうですが、 A 君友人たちの声に反応することもなくどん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 湖に入っていった、うん、何も答えず振り返ることもなく腰まで湖に入っていく A 君、やば、さすがになんかやばいと感じた B 君 C 君が慌てて追いかけて二人でなんとか砂浜まで引っ張って戻したと、うん、で D 君もう一人いた男の子は、うんうん、他の女子4人と一緒に焚き火の周りで呆然と成り行きを見ていた。女子4人と男の子1人は、まあ、呆然と見てたとね、うん、結局 A 君は無意識で湖に入っていたようですが、はい、Y ちゃんは後からこの1人だけ、助けようとしなかった男の D 君に、うん、聞かされたことがあると、はい、D 君曰くですね、湖から無数の手が出ていて、うん、こう手招きをしていた、うん、だから俺は怖くて B 君 C 君と一緒に助けに行くことができなかったんだと。で D 君っていうのは霊感ある系の男の子だったようですと、うん、でちなみにそこの湖っていうのがですね、うん、カルデラ湖であると、なので一度例えばそこに沈んでしまった場合ですね、はいはい、湖底にある、植物に絡まって、ご遺体などが浮いてこないと言われております。 だから A 君は九死に一生を得たんでしょうね、みたいな体験のことでございます。湖から呼ぶ謎の、手が招いてくるっていうね、うんうんうん、階段だったわけですけど、はいはいはい、だからそこで亡くなった方っていうのが、まあ、呼んでるのか、まあ、それからそのあんまうるさくすんなよみたいな注意喚起なのかもわからないですけどね。なんで手だけなんでしょうね。うん、なるほど、ね、よこれがね、そうそうそう、でもそういうのって他の部分で招くっていう行為に適してるのが一番手だからじゃないですか。ああ、なるほどね。もうちょい顔とか見せてくれてもいいね。うん、うん、そうね、なんか これぐらいまで出て、あ、めっちゃ怖いね。それ、あ、それだったらめちゃくちゃ怖いじゃん。でもそれだと、うん、あまりに怖すぎるから、うん、引くの、行かない可能性があるからいや、手だけでも行く多分最小限のこの出し方なんじゃない、うんうん、だからこれやとマドハントじゃない。それマドハント、ね、これ出てると溶岩マジでここまで来たら溶岩マジンじゃない。いや、ジパングの洞窟に出るなぁじゃねえよ。で、これ窓ハンドル。これ窓ハンドル。これ溶岩マジンじゃない。溶岩マジン、誰がわかるんだよ、それ。懐かしいけど、それ。ドラクエのモンスターいたけども、それは。いるんですよ、皆さん。ちょっとね、調べていただけるとわかると思うんですけども、はい、ちょっとそういうね、まぁ、あ、ちょっと、なんか、昭和、の昔ながらの怖い話っていう感じ、まあそうですね、僕はちょっと受け止めたんですけど、で稲川さんのね鉄板のね、そうお話のような、そうでカルデラ湖っていうとこ、ああそうなんだって思いました。とても怖い話でした。ありがとうございます。ありがとうございます。メタボーさん、スパチャ、ありがとうございます。大事な教え子の喪が明けるまであと19日、ああそうなんだ、本格的な復帰までもう少々お暇いただきます。いえいえ、もうそうだね、その時間というか、期間が明けるまでね、配信も楽しんでください。ミエネゼさん、今日も2000人超え、おし、ありがとうございます、ありがとうございます。そうか、でも結構雨だから、あ、みんな家行ってんじゃない、うん、もう帰ってきて外出ないって方も多いんじゃないかな、ね、そうだそうだ、みんなね、うん、ツイッターなどで告知していただいて、うん、3000人行きましょう、3000人行きましょう、今日は ね楽しみましょう、一緒に、よろしくお願いします。じゃあちょっとね、はい、私行きましょうか、行きましょう。チャンさん、チャンさん、はい、はい、毎日家事をしながら奈々ちゃんを見てます、ありがとうございます、ありがとうございます、うん、特に怖くはないんですけども、実家であった不思議な出来事、はい、私の実家は伊豆にあります。ほう、昔から川が目の前に流れているせいかジメジメしてて、うん、で夜は街灯がポツンと近くにあるくらいで薄暗いんですと、うん、で私が小学校低学年の時に玄関から続く廊下でサッカーボールを軽く蹴って遊んでたと、うん、なんとなくわかります。で玄関は段差があってボールを蹴ると玄関に落ちます、うん、そして拾ってまた蹴って、うん、それを繰り返して遊んでた、うん、で、夕飯の時間になったんでそのまま玄関に落ちたボールを、うん、まあほったらかした状態でね、まあまあ、でご飯食べとったんですって、うん、そしたらバタンと玄関が閉まる音がした。で今には私と祖父母、両親、姉、その時はいとこの家族もいた気がします、うん、みんな何を今の音みたいになって、うん、気になるよね。で玄関に行ってみるとボールがなくなってました。
え、あ、そうなの。私が遊んだ後に誰も触ってないはずなおボールがそこにないんです。へえ。大人たちが玄関を出て探してみると、うん、玄関の前に止めてある祖父の車の下にありました。はあ、うん、その時母が「はっ！」って言ってね、うん、白い人影がいるっつって言ってたんですって。うん、で現在そのことを聞くと、うん、全くその一連、うん、家族もいとこも全員覚えてないんです。どういうことなんだろうね、こういうのはね。全員覚えてない、記憶から消えちゃってんので、また他の時は、うん、実家で誰もいないはずの2階から人が走ってる音がよく聞こえていました。私が小学校高学年になる頃に一人で2階の部屋にいると誰かが走りながら階段を登ってくる音が聞こえました、うん、その時私以外の家族は1階にいてて誰か登ってきたかと聞くと誰も行ってないと言います、うん、で中学生以降になるとそういった不思議なことはあまり起きなくなったんですけども、うん、中学生になる時に祖父が亡くなって、はい、私は、祖父が家を守っているのかなと思うようになったんです、はい、大人になって子供と夫と実家に帰省した時に、うん、夜眠れなくて、もともと私が使ってた部屋でみんなで寝てる時に、うんうん、シャリーン、シャリーンっていう音が聞こえたんです。尺状なのか、時間は2時前後だった気がします、うん、はい、数分間そのシャリンシャリンの音が聞こえて途中で何の音か分かりました、うん、正解、尺状です。やっぱそうなんだ。私は一人怖くて閉めていたカーテン開けることはできませんでした、うん、私の部屋の窓の外付近から聞こえたような気がしたんです、うん、一体何がいたのでしょうか、うん、それ以降何も不思議な体験はないんです、うん、ということでいただきましたね。なんでしょうね、何かが起こるときに尺調の音がするっていうのはイコールのイメージですごくあるわけですけれども、誰か言うてたな、尺調が聞こえるのって何やったかな。周平さん初耳階段、ね、初耳だったと思うな、うん、最近の収録で俺もちょっと今それがよぎりましたね。ちょっと待って、思い出してみる。いや、ちょバカにしてんだろ、バカにしてない、ギャグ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 、それギャグじゃないですよ。これギャグじゃないから。思い出せんかったわ。思い出せん。これで思い出すポーズなんだ。ちょっと思い出せんかったな。ちょっと俺も考えてみる。思い出してみる。それが一番怒るよ。それが一番怒るよ。思い出せなかったな。全然思い出せなかった。全然。なるほどね。まあでもサッカーボールの件も謎でしたよね。謎。うん。でそしてまた。自分しか覚えてないですね。記憶がみんな長くなってんでしょ？そう。何なんだろうね。そこの記憶を消してる何かがいたとして、それをしなきゃいけなかった意図であったりとかいうところっていうのも、なんか謎じゃないですか。何なんでしょうね。謎が多く残るお話だよね。特にこの場合はね。不思議ですよね。ね。スパチャいただきます。タッキュンさん、何度か投稿を読んでいただきありがとうございます、はい、自分は怖い話好きなんですけど妻は苦手なのでいつも隠れて動画を拝見しています。これからも陰ながら応援しておりますということでありがとうございます。ドゥータマニアンさん、ありがとうございます。今日は私が契約社員から正社員になった記念にスパチャを送りますということで、おめでとうございます。おめでとうございます。よかったですね。で、相模さん、スパチャありがとうございます。スピニングバードギフトということでね、ありがとうございます。いいですね。いいですね。スピニングバードギフトはね、ストリートファイター2を思い出しますよね。チュンリーですね。チュンリーですね。ウルーさんもスパチャいただいてます。ありがとうございます。やばいですよ。はい。和風からしさんが、周平さんに報告しなきゃって言ってますね。いや、ちょっとやめてくださいよ。あなたも怒られる通り言ってましたね。ちょっと、そんな、マスタードみたいなことしないでくださいよ。和風からしさんだってね。和風からしさんだったよね。あ、言い方全然笑ってない。受けてないんだ俺。あのさ、いいのよ。いいのよ。一回別に事故のはしょうがないんだけど、おじいの事故みたいにさ、今しっかりメモってる。ガーンガーンガーンってやるのやめてくれる？何回かリバウンドはちゃんとしてね、しっかり受け止めますね。チャチャ姫さんかな。こんばんは、またのご来店お待ち申しております。サーモン漬け作ってみてくださいね。あ、そうだ、俺サーモン漬け美味しいですよっていうのを、サーモン漬け、あのね、作り方みたいなレシピをですね、先ほど教えていただいたんですよ。ちょっと僕も料理をね、はい、どういうこと今の。メンバーシップ配信の中で、はい、これから月末かな、
月1回料理の動画も撮るっていうところで、多分応援してくださってる、はい、これどうですかみたいなのをいただいておりますありがとうございます。頑張って作ります。よろしくお願いします。さあどうしようかな。いろいろ届いてますからね。そうなんですよ。ありがとうございます。本当にあメタボーさんがギフトありがとうございます。ごてくださいました。ちなみに、はい、あなた今やってるドラクエ7どこまで行ったんですか？あ今ね iPhone でドラクエ7やってるらしいです。やってますやってます。あそこですわ。あれあそこよ。あれが出てくるチビーだ。ちあーきつい。ルーメン、ルーメンじゃねえや、なんだっけ、プロビナ、あ忘れちゃった、ね、いやプロビナか、プロビナか。そうだからそうなんですよ。だから今過去に行ってそこクリアして、はい、現在に戻って、現在に戻ったら、あ、街が滅亡してる、何があったんだって言って、もう一度過去に戻るところなんですよ、これから。こっからですよ。ヘルバウムのなんか根っこみたいのが出てくる。あれ、かわいそう。なるか。どうね。悲しいんですよ、ドラクエ7。なんでそんな、なんか聞かれたの。いや、高宮さんが、ドラクエ6面白いよって言ってたから。ああ、そうなんだ。そうそう、今僕ドラクエ7やってるんですよ。さあ、翡翠さんだな。翡翠さんでいきますよ。翡翠さんの話でいきましょう。ちょっと待ってください。はい。ごめんなさいね。うん。柳川正樹さん、またスパチャいただきます。ありがとうございます。うん、消防士の女房が。え？すごいね。そこもすごい。災害準備のために出勤してきました。皆さん気をつけてください。皆さんね、本当に。本当にそうですよ。気をつけましょう。周りとかでなんか避難勧告とか多分出てるところもあるっていうのは聞きましたので。なんか本当こういう状況の中ね、ちょっと我々ふざけてしまって申し訳ないですけど、なんか本当に自分の周りで すごいね、そういうのがあったら、避難とかはちゃんとされてくださいね。うん、奥さん、ね。頑張ってくださいね。本当にね、気をつけてください。はい。ペペさん、周平さんがパルプンテ唱えてる時の顔を両手で覆ってる仕草、お願いします。周平さんがパルプンテを唱えてる時の顔を両手で覆ってる仕草。なるほど。ちょっと僕、日本語勉強して。ちょっとなんか理解が乏しかったんですけど。多分これ、あ、こういう、こう、あ、こういう。あれがそうなんじゃない？これね、僕よくやってますけどね。はい、じゃあ、翡翠さんの話しますね。はい、大学3年の息子が去年の夏に体験したお話だと。だから翡翠さんお母さんなんですよね。これまあ多分出てるから言っていいと思うんですよね。岡山県の高梁市っていうところに息子さんはアパートでお住まいであったと。で、玄関を入って真正面の部屋と隣には使っていない部屋があったと。で、その使っていない部屋はなんとなく気持ち悪いとのことで、雨戸シャッターも閉めて真っ暗な状態になっていたと、息子さんの部屋がね。で、以前はその使っていない部屋で寝るようにしていたそうなんですけど、まあ息子さんなんかゲーム配信をなんかやってた時があると、はいはい。で、ゲーム配信をしている時に誰かに見られているような感じもして、ますます使わないようになっていたようですと。うん、そんなある夜、うん、彼女と LINE 電話しながらうつらうつらしているとその息子さんは金縛りにあったと、うん、で息子には自分なりのほどき方があるようなんですが、うん、今回それが効かないと。でも目だけははっきりと見える、うん、そうこうしているうちに頭をぐっと後ろ両側から掴まれて、うわって驚いているといきなり息子の顔にね、女性の顔が後ろから覆いかぶさってきて、うん、耳元で誰にも言うなよって囁いてきたと、うん。で、女性の顔は前髪もあり、はっきりと見えなかったそうですと、うん。で、電話口の、彼女は、うん、急に息子が話さなくなったので寝てしまったのかと思いながらも、うん、変な感じがしたので電話もそのまま切らずにしておいたとのことでした。うん、で、そんなことがあってから誰にも言えない日々でしたが、はい、大学の友達の家に遊びに行った時、うん、友達のおばあちゃんが霊能者とのことで、あまりにも怖い体験だったので、息子は話したそうなんですね。うん、すると、まあ、ああ、生き量やね、と。一ヶ月しないうちに元カノから電話があるよ、と言われて、そして本当にすぐ元カノから電話があったそうなんですよ。うん、で、息子にその話を聞いてゾッとしたのもつかの間、うん、息子さんからですね、朝バイトに行く前に洗面所で歯を磨いてたらさ、うん、使ってない暗い部屋から、ぼーっと薄く白い人影みたいなのが浮かび上がってきたんだよ、と、うん。慌てて部屋のドアを閉めて、バイトに来た、ってことを言ってた。うんうんうん、で、その日はバイトが終わったら彼女のいる関東に夜行バスで行く日だったので、そのまま出かけたと。うん、で、翡翠さんが翌々日にね、広島から息子の住んでいる岡山まで出向いて、雨戸を開けたり部屋の掃除をして帰ったと。はい、で、魔除けとかをね、なんかその、家に出ないように、いろいろ
お母さんが上げて部屋にかけていたそうなんですけど、うんうん、それっていうのがひっくり返ったりして裏側に向いていたので、それにも翡翠さん驚いたと。まあその後すごく心配だっていうところでね、あの霊能者の方であったりとか、そういうところに相談をしたと、はい、でその元カノが多分、うん、あの理由なんですっていう話をすると、針が無数に飛んでくる映像が見えるとか、まあそういうイメージのようなことを話してくれたと、はいはいはい、で別れ話を元カノ自身から切り出して、うん、新しい彼氏を作り、昨年末前でには結婚するとまで言っていたのは元カノだそうなんですよ。でも、うんうん、でも、私は彼女のことを可愛がっていたし、あ、そうだ、翡翠さん自身はその彼女さんね、元カノのことも可愛がっていたそうなんですよ、うん、息子も結婚すると言っていたので別れるっていうことを彼女からが連絡が来た時は翡翠さん自身もとても驚いたと、うん、息子の生き量が彼女へ言っていたというなら納得いくけど、逆から自分から振ったのに生き量で来るのはちょっと意味が分かんない、で息子さん自身もね、うん、本当に怖かったと、母さん全然心霊とか信じてなかったけど自分が体験してよく分かったとポツリと言っていましたと、うん、余談ですが失恋してから片方の部屋を使っていなかったのは多分彼女との思い出がありすぎたのだと思います、うん、以上は息子が体験したお話ですというところでした。なるほど、息量が、息量がまあ息子さんの行った方が、そう、部屋に現れたっていうところなんですけど、大体未練を残した方が、付きまとうっていうのは聞きますけど、自分からなんか振った理由なんだっけ、振った理由っていうのはね、でもそこは書いてないのかな、振った理由によりません、確かに蓋側が飛んでくの、うん、そうなの、だからなんか別れないといけない理由があって、うんうん、本当は嫌だけど、まあ別れるために、うん、本当は違うのにっていうパターンもあるじゃない。なるほどね。だったら飛んでくよね。でもその別れ話がちょっとこの文面からだと分かんなくて、はいはいはい、別れ話は元カノ自身から切り出して、うん、さらに新しい彼氏を作って、はいはいはい、っていうところまではあったらしいんですよ。だから僅差やったとかね。なんかあったんだろうね。新しい彼氏とその今ね別れた方の彼氏が僅差でこっち行ったけど、ね、思ってたの違う、戻りたいとか。自分勝手だなーとか思っちゃうわなー。 でもな、ね、そっか、まあ生き量だからね、そこに整合性を求めるっていうのもなかなか難しいけどね。うんうん、まあそんなお話、すごい話でした。はい、ありがとうございました。柳川正幸さん、またいただいてま、あ、ペペ、あ、じゃないや、うる、あ、大丈夫か、はい。いただいてなかったです。すいません。いただいてからの感じで、ちょっと途中から見たんでね、わけわけなくなっちゃいました。すいません、はい。ありがとうございます。ということでね、はい。ですね、伊蔵区民という方がですね、はい、やっと初ライブ見れた、毎日仕事中聞いてます。ありがとうございます。ね、これ磯子区民が僕の知ってる磯子区だったら僕が住んでたところですね。あ、住んでいた 区の方が神奈川県です、横浜の。ああ、有名だね。でもね、磯子区ですね。うん、はい、お仕事をしてる途中で見てますって方結構いるじゃないですか。いらっしゃいますね。磯子区民の方お仕事なんなんですか。で、何してる方なんですか ね、やりながら、まあ、やりながら今も仕事中なんかね、運転中とかね。ああそっか、運転中だったら見れるか、話あるよね、スマホ置いてってところだよね、はいはい、そうだからね、仕事してる途中に見てますって人のお仕事が、あ、どんなんだろうって気になっちゃうんですよ。前ね、僕言ったじゃない、あの、はい、タクシーの運転手の女性の方がコンビニの前で、そうだ、聞いた聞いた、いつも応援してます、びっくりしたねっていう話ねありましたし、タクシーの運転手さんは特に休憩中とかにちょうどいいらしいですよ。なるほど、10分ぐらいの休憩多分与えられてるんですよ、はい、その会社から。なるほど、でそれコンビニの駐車場とかに入れて、ね、見るのに時間ちょうどいい、コーヒー飲みながらとか、そうそうそう、コーヒー飲むのにちょうどいいんですね。なるほどね、ありがとうございます、本当に。そうだ、これもなんかで前の説で問われたけど、これだけ、うん、まあ、この前ありがたいこと20万、はい、ありがとうございましたけど、20万人いたらもう全職業いるんじゃねえかっていう説を唱えましたよね、一回ね。ああ、ありましたね、例えばなんだろう、こんな仕事の人でも20万人いたらいるだろうみたいな、うんうんうん、なんか分かんないけど、なんだってね、まず元力士いますからね。あ、そうなんですよ、誰だかは、うん、言わないですけど、ね、いるんですよ、元力士います、ね、いますしね、プリンさんスパチャありがとうございます、ジャック・タバさんもスパチャありがとうございます、この後も参加しますということで、あ、ありがとうございます。ちょっと避難情報のやつちょっと貼っといたんで、あ、画面に、なんか本当注意してくださいね、はい、避難情報、はい、結構避難指示だったり出てるみたいなので、あ、お気をつけください。そうね、本当に自分の身をっていうのもあれだけど、急に
まあ、一応情報は出てたんですね、昨日からね、やばいですよってことを言われてましたけど、そうですね、実際にすげえ、ああ、そうだ、確かにそうだ、はい、磯子区に来たら、皆様、杉田屋のラーメン食ってください、うまいよね、杉田屋ね、友達か、そうなんだ、杉田屋うまいんか、杉田屋うまいよね、うまそうだってことなんかな、ねえ、でですね、はいはい、その仕事、なんだかんだみたいなんで、うん、私は舞台照明やってます、私は現役マグロ漁師です。おお、すごい、すごいですね。はいはい。元プロキックボクサー。へえ。守るだ。いや、ゆで卵先生の、ね、チャランボで有名な。チャランボでね。一世を風靡。五人の敵が残ってんのに、一人倒して最終回やった。キックボクサー守る、ありましたね。あれね、あの中井先生がね、あの心残りって言ってましたよ。ああ、そうなんですか。僕お会いしたことあるんですけど。2巻か3巻ぐらいで終わっちゃったもんね。そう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 、確かね。なるほど、いろんな職業の方。ガブリエさん、スパチャありがとうございます。皆さん、被害はないでしょうか。そうだよね。無事でしょうか。私は風邪をひいて寝込んでますので、耳だけ参加します。早く治りますように。なるほど。ケーキショップ店員です。あ、いいですね。あ、いいですねって何が。いや、なんか清楚な感じでいいじゃないですか。間違いなく女性じゃないですか。わかんないですよ。そっか、パティシエね。パティシエな、そっか、そうです、いらっしゃいますもんね、はい、秘書です。わら、いいですね。間違いなく女性じゃないですか。ね、わかんないですよ。政治家の秘書やったら男性のパターンもありますし。あ、鈴木宗男の秘書、ムルアカさんでしたからね。っていうね、海外の方のパターンもありますし、はい、イラストレーターです。いいですね。間違いなく女性ですからね。いや、わかるよ。ガムラさん、俺。なんだよ、このくだり。とりあえず、いいですね。女性を連想するまで回せる。あ、いいですよ、これ。はいはい。私はコンビニの店長やってます。あら、間違いなく女性ですからね。そんなことねえよ。男の人が多いよ、どっちかって考えてみたら。はい。あ、保育士が続いてますね。保育士です、保育士です。いいですね。タレント、モデル、アーティストです。すごいな、ね。やっぱ、いますよね、この、ね。作業療法士してます。あー、聞いたことはあります。銀行員です。私はベンチャーでデザイナーしてます。ほら、もうコンプリートできるって日本の職業。すごいな。そんな中、グタマさんが耳から血出たらしいです。いや、どういう状況。職業でもねえし、非常事態じゃねえかよ。すごいんですよ。みんなが職業バーって言ってる中に、グタマさんは耳から血出たって言ってます。めっちゃ目立つよ、それ、エマージェンシーだから。怖い怖い、大丈夫ですか。大丈夫ですか、ちゃんとね、止血してくださいね。初耳階段の時に救急車が通ると島田秀平さんがやる秀平ストップやないかい、これお前。タクちゃん、この前の動画あれなんだな。いやいや、あといや、そのオフの会話の時にタクちゃんのことを言う島田さん。ひびきさん、あの階段あんまりその温存していただいて。やっぱ多いんで出番が。あんまり喋りすぎるとあれなんで。本当気遣いの方だから、この周平ストップの後に、ちょっとね、周平ストップっていうのもちょっとあれですけど。そうね。まだ、まだギリギリ、ね、バレつったけど。まだバレてないよね。大丈夫ね。そこは突っ込まれてない。そうだ、よかったよかった。はい、ここだけはちょっと、やっぱバレないでいきたいですよね。はい。じゃあ、ノブさん、投稿階段を。はい。いじってんな、つって。スパイがいんのよ。やばいよ、ちょっと。スパイがいるんですよ。言わないで、みんな、ね。このスパイの誰かが、ツイッターで上げたから、うん、周平さんのツイッターのおすすめに出てきたんですよ。出てきて、で、これっていうのがバレてってところ、ね。お前やってんなって LINE 来たんですよ。そうそう。はい。ことでね。リスペクトですからね。はい、ちょっと待ってください。はい。たぬきさんは店長だったって、どういうこと？ほう。あの頃のたぬき、なんかの店長ですよ。そうなんだ。ねえ。ちょっと見つかれへん。まあいいや、後でね。ちょっと気になりますね。じゃあ行きます。はいはい。クニアマンマさんからいただきました。あれ？クニアマンマさん。クニアマンマさん。はい、ありがとうございます。前に我々の総集編見てて、はい、霊道はワープみたいなものかもと、ノブさんがおっしゃっていたのを聞いて、うん、違うバージョンがあったなと思い出したので投稿します。はい、これは私が実家住みだった時の体験、うん。実家のマンションは墓地だったところを埋めてマンションにしました。嫌な予感がしますね。なんかね、この時点で。で、すぐそばには火葬場があって、うん、で、マンションが建っている道沿いは、うち以外は全てお寺という、うん、え、これ、
意味地なんじゃないのみたいな感じの物件なんですって。で、実家で寝てると高確率や金縛り、うん、でたまにパターンが違う金縛りになるときもある、はい、でそれはどういうものかというと右手が固まって、うん、でその固まりがこう腕に移ってきて、うん、じわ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 金縛りが進んでくるタイプ、あー、なるほど。で全身がいずれ動かなくなる、うん、でそのタイプの金縛りに会うときに必ず遠くの方から何人かのボソボソ声が聞こえてくるんです、うん、でそのボソボソしてた声がどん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 大きくなってきて、うん、で何人もの男女の声で、うん、なんで私だけ絶対嫌だ行きたくない助けてっていう叫びみたいなものがですね、はい、風に乗ってビューッと通り過ぎていくのを感じるんです。うわ、その流れていく方向っていうのは火葬場のあるところから始まって、うん、で寺が立っている方向に向けてこうこう声が抜けていくんです。あ、そうなんですか。で久しぶりにこの体験を思い出して考えてみたんですが、自分の意思で上がれる人はワープみたいにこう上がれるけど、何かの無念を残している人はある程度魂が溜まったらバキュームみたいなものでこうあちらに吸い込まれていくのかなと。はあ、なるほど、思いました。うん、この絵ではその他にいくつも体験したのでまたお送りしますということなんですけど。なるほどね、ありがとうございます。まあ、ちょっとそのお住まいになっている場所っていうのもね、やっぱそういうことが起こってもおかしくなさそうな場所っていうところでしたね。場所がね、うん、お墓を潰して実家を建てたっていうところ、マンションです。あ、マンションか。マンション、住んでたマンション。なるほど。なんでそんなところに、いやー、そんな風にも俺も思った。なぜそうしなければならなかったんだろうっていうところ。だって周りのにはお寺とかがあるわけでしょ、はい、だってそういう土地なわけじゃんか。いや、そうなの。なのにそこのお墓だけをなんで潰してマンションになってしまったんだろうっていうところの疑問がまず一つありますよね。ねえ。で、もう俺もだいぶ前にいただいたお話ですけど、お墓を潰して、学校が建ったところがあってね、はいはいはい、高校が建ったらしいんですけど、はい、そこはやっぱり、まあそれが、まあお墓を潰したからかどうかっていうのはわからないですけども、はい、放課後になると、はい、もう出ると、うん、幽霊が出るから、うん、使っちゃいけないトイレがあったのかな、はい、もう 100% 見るんだって、はい、100発100中でみんなが見ちゃうから、すごい、ね、すごいね、そう、何時以降のこのトイレは使わないようにっていうトイレがあるんですっていうのが、はい、それもお墓を潰してできた高校だったんですよ。だからやっぱりなんかそういうところの上に立たせるとそういうことがあるのかなとは思いましたね。すごいですね。うん、なるほどね。で、あと声が抜けてくるってね。抜けてくるっていうね。そこの不思議な部分ではすごくありました。あ、この間のタヌキ、うん、調理師で店長なんですって。うん、だから飲食店の店長なんだよね。そうなんだ。なるほど。タヌキは。タヌキ、いや、まあまあ、蕎麦かうどんであるべきですよね。やっぱり。いや、マジでね、この前、前も言いましたけど、はい、白谷さんのイベント出た時にね、うんうん、裏庭からね、タヌキが出てきたんですよ。あ、なんか言ってたね。だから本当にね、うん、この間のタヌキって言ってもらった、俺。そうね。これって言ってもらったから。それだけこう、自分なんか刷り込まれてんだよ。スタッフさんが、うん、この間のってどういうことですか？わかるわかる。わかる。それはね、説明すんのもなんかちょっと恥ずかしい。なんで言ったらいいか。わからんし、ね。いや、チャットでとか言わなきゃいけないのね。あとね。はいはい。さっきの職業なんですけど、はい、こたつでみかんさん、うん、元保育士で、はい、今はメロン農家です。え、メロン作ってはりますね。あ、メロンを保育することに決めたわけですね。じゃあまあまあ育てるって意味でですよ。放送事故とはこういうことです。なるほど。でもすごい転身の仕方じゃないですか。すごいですね。あ、実家がメロン農家なんじゃない？あ、それで辞めて、そう、戻ったっていうことなんじゃないかなと思ったんですけどね。あと、レントゲン屋さんです。レントゲン屋さんという職業の言い方。しかもね、この方のアカウント名、父上っていう方ですね。いいですね。父上は、うん、いいよ。レントゲン屋さんですね、うん。父上って自分で名乗るものじゃないですからね。いや、そうそう。人から言われて父上ですからね。大体子供に言われる方ですからね。そうですよ。そして、なんか忍者漫画とか出てくる方ですからね。そうそうそう。一休さんとかね。はい。ミエネーゼさん、エスパチャ、はい、あ、2500人超えっていうことで、その金額をいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。マッスル、くれないさんでいいのかな、はい、今日新幹線で東京に行って、スリラーナイトに行く予定だったんですけど、運行休止で行けなかったんです。あ、残念。かわいそうだな。ちなみに、運動は嫌いです。なるほど。残念ですね。せっかく、
どっから来られたんだろうね。ねえ。新幹線で東京に行ってってことは、じゃあ地方からがっつり来られたのかな。かわいそうだね。かわいそうだね、これね。バードドッグさん、ありがとうございます。はい。投稿するようになったらまた霊感戻ってきたかも。これも霊障ということで、でもなんかチャンネルに触れるようになったらまた霊感戻ってきましたみたいな方結構いらっしゃいますからね。うん、 うん、うんうん、まあ、なんか投稿あったらぜひお願いします、ね、くださいっていうところですけど、はい、お待ちしてます。じゃあ根信さん、はい、梅子さんの、ちょっと体験談なんですけどね。はいはいはい、梅子さん、梅子さんが、まあ、ご自身が体験されたことですと、うんうんうん、で私や母は UFO や宇宙人を、うん、稀に見ますと、うん、他人に話すと頭がおかしい人と思われるので話せないんですけど、うん、ここからが本題です。時系列で話します、はい、私が初めて UFO と遭遇したのは今から約十数年前であると、うん、福岡市から離れた能形市というところに、恩賀川というですね、うん、とても大きくて長い川がありますと、うん、そこで毎年すごく大規模な花火大会が行われていた、うん、母と次女、それから私の三人、始まるまで河川敷にビニールシートを敷いて陣取っていた、うんうん。のんびり川の字で横になっていましたと、うん。しばらくすると、東の空からすごい勢いで、黒い物体が南の空へ、こう通過していったと、うん。しかし、その時はなんだぐらいの感覚であまり気にせず、また横になって休んでいた、はい。するとすぐに、西から東へまた物体がスッてきた。はい、この往復をこう5回以上繰り返した後、うん、それは私たちの真上で止まって、私たちは周りに聞こえるようにね、あ、UFO!UFO! UFO! ほら、はいはい、みんな見てと言ったんだけど、うん、たくさん人がいるのに、隣の見物客とはね、1メートルも離れていないのに、うん、みんな全くそれが見えていない様子であると。そして私の声も聞こえていない様子であると。はいはいはい、おかしいなぁと感じながらも証拠をつかもうってことでハンディカメラを持って録画したと、うん、しかし2秒後にパチッと音が鳴って買って1ヶ月のカメラはうんともすんとも作動しなくなりました、で諦めてね次女と2人で出店が並ぶ方へ向かってかき氷屋や焼きイカたこ焼きなどを買ってお母さんのところへ戻ると母は寝そべったまま放心状態だったと、はい、どうしたと顔色悪いよと聞くとさっきの UFO あっちに行ったんだけどね、うん、また戻ってきてお母さんの真上で止まったのと、そしたらそこから手が伸びてきて、はい、あんたたちが今来たら消えてった お母さんに直でなんか接触しようとしてきたと、はい、でその後の花火大会を見ずに、母は帰宅、母とは一緒に住んでいないので後日大丈夫と確認すると、うん、大丈夫じゃないかもしれん、何かあったら頼んどくねっていう返答が来たと、うん、でお母さんっていうのはですね五王の大虎というすごく運勢のいい、生まれのお母さんだったんですけど、弱気になることは今まで一度もなかったと、はい、これはただごとではないと察知して一晩私の家で共に過ごしてお母さんとね、はい、翌日平常心に戻ったお母さんは無事帰っていきましたと、はい、そしてこれはそれから半年くらい経った頃の出来事ですと、福岡の粕屋町というところにですね、通い町公園という結構大きな場所がありますと、うん、釣りもできるし池の周辺はマラソン大会などが行われるくらいの規模、そこである日子供たちを遊ばせて、持って行ったお弁当を食べながら休憩をしていたと、うん、天気は晴天、気持ちいい感覚でのんびりしていました。すると急に天候が崩れ出したと、あ、雨降るのかな、そろそろ帰るかなと考えながら片付けの準備をしていた、うん、その時またふと空を見上げると、うん、そこには光る真っ黒い塊、うん、そんな謎の物体が3体あって、うん、なんとこちらへ向かってくるではありませんか、さすがに今回は恐怖を感じ車に乗って帰宅しましたと、うん、でこのことがあった体験からさらにまた 1,2 年後にあった出来事らしいんですけど、うんうんうん、その日は午後からの勤務だったので午前中に家事を済ませて少し昼寝でもして出勤しようと考えて実質のベッドで横になってうとうとしていた、うん、すると頭の中というか耳鳴りなのかわからないんですけど電磁波というかね、うん、ジジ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 っていうか砂嵐のような音がしてきたと、うん、さらに耳に圧力をかけられている感じがして目を開けてみると、うん、昔のブラウン管テレビの映りの悪い画像砂嵐のように部屋が見えたかと思うと同時に金縛りになった。で、ここからが、頭がおかしい人と思われる体験なので誰にも話していないんです。うん、ここからがね。ジジジーっていう音が鳴る中、目と首だけは動くと、うん。で、気配を感じてベランダに視線を向けると、1メートルくらいの絵に描いたようなグレータイプの宇宙人が立っていたんですと。うん、で、その姿に口はなく、耳も多分なかったと記憶していますと、はい。すると言葉ではなく、テレパシーのように頭の中に言語が入ってきました。うんうんうん、
その言語っていうのが宇宙人のようなものがね、うん、そろそろ帰るってことが頭の中に梅子さんの中に入ってきた、うん、私は瞬時にあ連れ去られると感じましたと、うん、そこで私はまるで本能のようにいや私にはまだここでやり残したことがあります、うん、帰れませんってことを伝えたと、うんうん、でその後恐怖に陥ってここから逃げないとと思って、当日は主人が在宅中で自室で寝ていたので、うん、主人のところに行こうと起き上がった瞬間無重力状態になったと、うん、まるでフリーフォールのような感覚ですと、進もうとすればするほど吸引されるような感覚でしたと、うん、ようやく主人の部屋の前についてドアを開けて今までのことを全部話したと、うん、で聞き終わったご主人がこちらを振り向くと全くの赤の他人だったと、何がどうなっているのか訳が分からず混乱中、赤の他人のその人物が、言ったと、うん、だけん言ったやん話を聞かないからと言いました。そこで私は気絶をしてしまいました、うん、30分ぐらい経ってから目を覚ますと私は主人の部屋の前で寝ていました。ちょっと怖い。すぐさま主人を確認、そこにいるのはいつもの主人でした、うん、改めて主人に一連の流れを説明すると、何それ夢でも見た、ね、と失笑されたと、うん、一体何だったのか分かりませんが、ももさんやのぶさんなりの考察をしていただけるとありがたいです、福岡のイベント楽しかったですということで、多分10万人のイベントに去年来ていただけたと思うんですけれども、ちょっと UFO というか UFO を一回まず見たときはそれが近づいてきて自分のことをじっと見てるような感じで、周りの人に UFO UFO って言っても自分の声が届いていないようで周りの人は反応もしてくれなかった。でそしてお母さんっていうのがその後一人でいるときに UFO がやってきて UFO の中から手が伸びてお母さんがまあ連れ去られそうになったんじゃないかと思わしき出来事があった。でそこから数年経った後も、まあ、黒い物体 UFO のようなものが、出てきて、うん、こっちのことを見ているこちらに向かってくるようなことがあった、うん、でそれ最後の部分ですけど、家の中にいる時に耳鳴りがしたと思ったらグレータイプの宇宙人が現れたと、はいはい、で宇宙人が言うには、そろそろ帰る、うん、ってことを、だから梅子さんの前世が宇宙人、うん、同じじゃない。僕はあの僕ゼータレティクル星で、あのやらさせてもらってるんです。そうなんです。僕前世ね、あの分かる人から見てもらったら、地球人初めて、そして前世はゼータレティクル星の宇宙人ということなんですよ。梅子さんとね。そうなんです。似てますか。もしかしたら似てるのかもしれないっていうところ。これで一番怖かったのは旦那さんのところに助けてって言ってみたら旦那さんに声かけたら旦那さんじゃなくて全くの赤の他人であったと。怖いね。うん。で気絶して気づいてみたら旦那さんに戻っていたっていうところなんですけども。誰だったと。そうなのよ。だからそこも含めて。なんだろう、まあ宇宙人が見せたというか、まあ、分からないですけどね。一瞬自分も宇宙人になってるから、うん、宇宙人の見え方で他人に見えたっていうだけじゃない。ああ、一緒に帰る発言があるように、もともと梅子さん宇宙人だからっていう説があるから、宇宙人のあのグレイの目やと、はいはいはい、見えたんじゃない。人間のね、確かに虫の、うん、虫が見る見方と人間ので全然目でによって空間とかそういうのが全然違うように、うん、あ、なるほど、それ面白いですね。でしょ、その発想って。だからそう、この旦那さんはそのままなのよ。はいはいはい、別に変わってないんだけど、じゃあ梅子さん自身が見え方変わったんじゃないかな。ファンタジーな説ですね。そう、でもちょっとでも本当こういうのをね、はい、梅子さんはもう喋ってこなかったんだって、はいはいはい、もう言うても誰も信じてもらえないからというところで七不思議チャンネルに送っていただいたということなんです、うん、ありがとうございます。本当に、ありがとうございます。七鷹さんの前あったかな、ちょっと木村先生、はいはい、やります、俺やりますよ。 ありがとうございます。皆さんたくさんいただいてるな。あ、そうだね、七鷹さんからだね、ありがとうございます。今週も参加できた、のぶさん大ファンです。ありがとうございます。いいですね、珍しいですね。いや、いますよ結構。誰がですか。いや、七鷹さんだけですけど。じゃねえか、数少ない。そうじゃねえか、貴重な方ですね。長生きしてくださいね。長生きしてください、ね。まぐみさん、が七パトに入ってくださってありがとうございます。田中ゆり子さん、スパチャいただきましてありがとうございます、はい、ブルズしのぶさん、トップ職業ね、トップモデルです。あ、いいですね。いいですね。ブルズかわいいよ、かわいいよ、うん、で海さん、初コメです、
冷凍の話を聞いていて思い切ってスパチャさせていただきました。冷凍はある長さで切れていて出口まで行くと入り口にまた戻るから、うん、永遠にそこにいるらしいと聞いたことがあります。これからも応援しています。すげえ情報ありがとうございます。ユミランジェさんスパチャいただきましてありがとうございます。マグミさんもスパチャいただいてますね。ありがとうございます。嬉しいです。ありがとうございます。ちょっと宇宙人の話久しぶりでしたけど、やっぱちょっとまあ、ね、ワクワクしますよね宇宙人。なんか、うん、本当になんかショートショートとして映像化してもね、いいぐらいの話じゃないですか、はい、うん、UFO が出てくる話ってね。すごいいろんな、だから心霊だけじゃなくて、うん、いろんな体験もこういうふうにご紹介するんで、ぜひね本当体験談の方送ってくださいっていうところですね、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。そろそろラストですかね、次ぐらいがね。半からあのメンバーシップ配信が、はい、そうです。木村くん、はい、今日もあるというところで。ありますよ。今日のメンバーシップ配信は何でしょう。質問、いや本当にね、Q で返したら Q で返ってきちゃったからびっくりしちゃったんですけどQ&A という言葉が、はい、今日のメンバーシップ配信は内容は木村くん、まあ、あの、はい、2人揃っての、うん、いろいろオフな会話しましょう。ああ、なるほど、ね、雑談みたいな感じで、はい、じゃあ皆さんとチャットでやり取りみたいな。そうですね。なるほど、はい、楽しみましょう。マニアックな話していただいて。なるほど、なるほど。ああ、そうだから、この前の知る不思議のタバコっていうね、皆さんが登録してくださってるのか、はい、くださっていないのか分からない。よくないです。よく分からないです。謎のチャンネルがあるんですけど、やばいんだから。昨日上がってたのは特にやばいと思うんですよ。ね、野球の話をこうしてる。西武のオーダーとか言うてる。そうそう、阪急とか日本ハムのオーダーとかをただただ言うだけの。あれやばいよね。あれはやばいね。あの映像はね、やばいですよ。そうなんですよ。だからぜひ、見てないよっていう方いたら、ね。フルやーって言ってました、ね。そうそう。日ハムのね。やばいですよ。パッとパッとナムとか、そんな話してますんでね。あの暑さでパッとパッとナムの名前出すのやばいですよ、マジ。やっぱり、じゃあちょっとインパクトあったじゃないですか。なんかパッとパッとナム、ね。パッとパッとナムね。トニー・ブリュワとね。トニー・ブリュワね。そうなんですよ。じゃあラストの話いきますか。お願いします。はい。たままさんからいただき、初耳階段の島田秀平やないかい、これ。日々さん、とって、俺あんま分かんねえな、その、何だろうな。俺のやから、俺のやからちゃう、俺のちゃうわ、別に。秀平さんのだから、秀平さんのだからでもねえし。意図してやってないし、あの人。ただちゃんと信仰っていう意味でやってるだけ。そうなんですよ。そうなんですよ。我々はね、秀平軍団なんでね。もちろんそうです。ということで行きましょう。はい。たままさんでございます。たままさん。以前、うん、遺体なき鉄道事故のようなものを目撃してから約10年、10年サイクルでその時の夢を見ると、数日後に自殺現場に遭遇してしまうという体験を投稿させていただいたものです。ああ、はいはい、ありがとうございます。進展がありましたので投稿いたします。はい。向かいのマンションでの投身自殺に遭遇してから1ヶ月ほど経った10月29日の23時頃の出来事。細かいですね、ありがとうございます。自殺の件もあって妻と晩酌をしながら引っ越しについて話をしました、うん、で妻が雨戸を閉め忘れたと席を立った時に、うん、私の住むマンションは1階の部屋だけ防犯対策のためか雨戸がついてて、うん、でカーテンを開けて窓を開けて雨戸を閉めようとした時に、うん、妻が突然声にもならない悲鳴を上げてドスンと尻餅をついて震えています。どうした。でゆっくりこっちに振り向いて、うん、上から何か落ちてきたから下見たら女性が倒れたって言うんです、うん、で外を指差しとると、うん、で私が見た転落死の件を聞いていたから先入観からもしかしたら幻覚でも見たんじゃないかと思って、うんうんうん、いや気のせい気のせいっつってね、こうなだめながらね外を見たんですが何もなくて、うん、ほら何もないからっつってね確認させて、うんうん、で席に着かせた、はい、で雨戸ガラス戸カーテンが開けっぱなしだったので私は閉めようと窓に向かいました、うん、はい、すると斜め上に何かを感じたと同時に目の前を黒い物体が通り過ぎてドサンバキバキベチャっていうね、すっげーすっげーすっげー、その音とともに強烈な血液のような鉄臭い感じが鼻を直撃しました。またかーと音の下あたりに目をやると何もありません。あ、もうここにはいちゃいけないなと、妻と引っ越しを決意しました、はい、すぐにネットで物件を探し始め、うん、妻が情報サイトを見ている時には何か私は気になって、うん、大島てるさんのサイトを見てみると、はい、3年間で2度の投身自殺があったマンションが目と鼻の先にあったんです、私たちが引っ越してきたのは6年前でそのようなことがあったことに全く気づきませんでした、うん、向かいのマンションといいこの辺りには一体何があるんでしょうか、うん、窓の外が見れなくて1日でも早く引っ越したいんです。
引っ越したところではもうつき、また付きまとわれはしないか少し不安なんですと、うん、で向かいのマンション事実上事故物件になりましたが、うん、誰かが大島てるさんのサイトに投稿した時点で全国レベルの事故物件になってしまい、おうおう、もし私ないし霊を見たという誰かが SNS 投稿してしまい注目されると心霊スポットの出来上がりということでしょう。あ、まあそうなってしまうかもしれないですねという感じですね。まあなんですかね、うん、何かを見てしまってからっていうところですよね。だからそういう、まあ、僕もこの前チャンネルでちょっと上げたお話っていうのがマンションのね、はい、7階から飛び降りたんですけど、うん、それっていうのが共用部から飛び降りたっていうところで、はい、その要は告知義務がないみたいな、はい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 、で聞かれたら言わなきゃいけないけど別にこちらから言うことはしなくてもいいっていうところであったりとか、うん、そうじゃないと思ってる場所がそういう事故物件である可能性っていうのは日本この住んでればね、まあ、多分いろいろあるんだなっていうところは、うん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 、なんかこういうところからも伺い知ることができるかなと思ったんですよ。そうですね。なんか本当に住んでるマンションでは何もないけど、うん、その向かい隣とかで、うん、そういうことも起きることはね、うん、多分にあるんで。ありますよね。そう、それでね、その後もね、まあ、DM でもらったのかな、あれ。なんかその時に、俺が話したお話っていうのが7階の共有部分が飛び降りて、で、ノブがなんかでもらったお話も7階だったっていうところで、なんで7なんだろうね、みたいなお話を、多分そのチャンネルの中でちょっと話したと思うんですけど、それに関してね、まあちょっとその病院とかでお勤めなさってる方から、まあそういう、飛び降りて、怪我を負って病院に運ばれてくる方もたくさん見てる方なんですけど、こう、7階ってある種のね、基準らしいんですよ。6階とか5階とかだとやっぱこう助かる、はいはい、だけど7階ってまあその建物の高さもよりますけど、うんうん、7ってそこからだとほぼまあなくなるんだって、うんうん、だからその思い切ってちゃんと自分は成し遂げるんだって気持ちを持ってる人はやっぱその7っていうところから飛び降りるところが多いらしいんですよね。だからちょっと自分の心に迷いがあったりすると誤解とか、そういうところからなったりするという傾向がありますっていう情報をいただきました。なるほどね。まあ、そう気持ち悪いですけどね、そういうとこも含めてね。7階より上があるんやったら上行かないんだ。7階で行くんですね。どうなんだろうね、わかんないけど。そう、でも実際そういう職場で従事されてる方のおっしゃるその基準みたいなところが、ね、なるほどね、7というところらしいんで、それも伺いましたね。みたいな。はい、ありがとうございます。よいちょんさん、7パートに入ってくださいました。ありがとうございます。じゃあ、この後の7パートもぜひ参加してくださいね。はい、天狗女の雇い主さん。はい、天狗女の雇い主さんって、天狗女ってあの天狗女の、はいはいはい、のなのかな。あ、そうですね。多分僕の友達じゃないですか。ですよね、はい、多分ね。99歳のじいちゃん他界しました。あ、前の日の夜中枕元に会いに来てくれました。わあ、すごいじゃん。すげえな。銀蔵。あ、おじいちゃんだ。あ、そうなんだ、はい、それも分かってるんだ、はいはい、亡くなったんですね。なるほど。ゆうこさん、ありがとうございます、うん、皆様が豪雨の中無事に帰れますように。あ、本当だ、そうだね、ありがとうございます。でも皆さんが無事であることとともに僕らもね、うん、帰、まあ、ノブは車だから。でも怖いですけどね、大雨の中。運転気をつけないとね。熊さん、ありがとうございます。シンプルにね。ちょっと笑っちゃったな。このタイミングで、熊さんっていう名前おもろいよ。いろんなさ、うん、そうね。やった中でさ。ちょっと笑っちゃいましたよ、今ね。熊さんはおもろい。熊さん、ありがとうございます。熊さん、スパチャクリだからね。ありがとうございます。いただきました。ね、いや、天狗女さんは来てないんですよ。天狗女さんの雇い主の方が来てるんですよ、うん、天狗女さんって、うん、最近は昔よくね、投稿を読んでたのよ。僕にいただいたんですよ。そう、でも天狗女さんはちょっとね、地元に帰りはったんで。なるほど、はい、そう、なんで天狗女かっていうのも天狗の話をね、はい、くださったから、なんか天狗女って呼んでたんだよね。そうそうそう、そうそうそう、で天狗女っていうね、言い方がちょっとおもろかったんですよね。そうで、天狗女って勝手に呼んでたところっていうところ、はい、ちょっと歴史を説明する感じになりましたけど。ということで、この後ショートが上がりますよね。そうですね、はい、その前に、その前に木村くん、なんかありますか。20万人記念行ったところでですね、はい、出したこのシャツ、あ、そうだ、シャツだ。そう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 、これせっかくちょっとガムラさんが今、はい、シャツの宣伝の画像を作ってくれたんで、出してるんですけど、これね、改めて、はい、6月11日までなんで、これが。
6月11日まで受注生産で受注生産、はい、ぜひお願いします。再販しないのでってところ、みんなでこれ20万人手に入んないですよこれね、はい、なかなか。そうです、一応渡しておきますこれ。サイズがね、はい、ちょっと大きめなんで、そうそうそう、意外と難しいかもしれないですけど、ね、うん、手に入れてください。はい、はい、かっこいいですよねこれね。かっこいいですよ、後ろもね、こんな感じになってますっていうところは。あとはちょっと避難勧告が少し怖いんで、はい、皆さんは気をつけてください。気をつけてください。そう、それからちょっと画像出しまして、ヤフーの避難情報ですけど、はいはい、なるほど、はい、お願いします。出てますね、皆さん気をつけてくださいね。で、あとなんかそうだ、バーイベント、そうです、バーイベント6月の4日に、もうこれはもう、もう抽選がいってんだよね。抽選いってます、当たった方が、ね、ぜひ、遊びに来てくださいということと、あとそうだ、24、25日、6月の24、25日、はい、お台場ね、お台場、はい、あのゲストというか、うん、あの一緒にね喋っていただく方決まりまして、そう、デニコアの千葉さんが決まりましたんで、七不思議プラス千葉さんという夫人で、はい、そうですね、両日やりますので、デニコアとコラボしてないのに、うん、先にデニコアの悪夢を読んでる、そうなんですよ。だからどういう展開になるかっていうかね、どういう内容になるかもちょっとあのなかなか見れない、座組だと思うので、そうですね、ぜひ、皆さんまだチケットありますように、恐ろしい夜会かな、恐ろしい夜会、ね、検索して、ぜひ来てください。はい、よろしくお願いします。坂見さん、7パット入ってくれてありがとう。迷子のルンバさん、生不思議は私の充電ケース、いいですね。おあ、君はまるで僕の薬箱さんみたいな言い方ですよね、これね。ライオンハートの出だしですよ。明日も頑張って掃除できそうです。あ、ルンバ、そっか。明日も頑張って掃除できそうですって、ルンバだから言ってるわけね。ルンバだから言ってるんですね。あ、なるほどね、はい。ありがとうございます。ということで、はいはい、ショートの動画上がりました？上がりましたよ。出た、はい、じゃあこれ終わりましたら、はい、7パト配信まで、ショートの方を見て、みんないいねして、コメントして。よろしくお願いします。もうなんか延々流しといてください。ずっと回してください。不思議ミステリークラブの方ですよね。そうです、そうですよね。ぜひそちらの方に行ってみてください。はい、まあさん、T シャツをコンビニ決済したい人が割といるみたいですよ。これそうなんですよ。ちょっとですね、うん、銀行振込の、購入の欄を追加したので、はい、ちょっとコンビニのところはちょっと未だに、まだ問い合わせ先方が書いてなくて。なるほど、銀行振込でね。はい、カード使えなくても銀行振込だったら、なるほど、いますんで、いるんで。ぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、七パトの方は後ほど会いましょう。はい。ということで、今週の生不思議以上です。ありがとうございました。バイバイ。気をつけてね、雨とかいっぱい。